旦那を比較するボスママ。うちの夫婦は共働きだったんだけど、息子の小学校の PTA 関連のイベントには妻と交互に参加していた。他の親は専業の母親が多く、俺が PTA 活動に参加した時は男が俺しかいないこともよくあった。まあ旦那さんが来られるなんてね。妻も仕事してるので、最初は普通に他の親と接していたんだけど、だんだんと。小学生の息子がいるのに妻に働かせてるなんてね、と俺の嫌味を他の人と話していたあのボスママが他の親に言いふらしていて、だんだん居づらくなっていた。平日休み取れるなんてどういうお仕事されてるんですか？どちらの大学出られているんですか？ IT 関係です。大学は出ていません。俺のスペックをこっぴどく質問してくる。自分たちの旦那と比較していたんだろう。運動会の日のこの日、うちは夫婦で来ており、他の家族も父親が参加していた。終わった後は PTA 関係者で食事をすることに。母親たちには冷たい目で見られていたが、普段会わない父親たちとはうまく接することができていた。そんな父親が集まる席にボスママが乱入してきて、お父様方、貴重な休日の中お疲れ様です。あ、お一人お疲れでない様子の方もいらっしゃいますけど、と俺の方を見て言ってくる。ちなみにボスママの旦那は今日仕事で参加してなかった。うちの旦那なんて会社が大きいもんですから、土日も大忙しで、それに比べて平日も怠けている男なんて。怠けているというか、平日は休みが多いんです。会社が土日出勤多くて、その分平日に休みを消化してるんです、というが、ボスママは言い訳を、高卒なのに、と理解しようとしない。しかし父親たちは、平日にそんな休みもらえるなんて羨ましすぎますよ、むしろ高卒でそういう会社入れるなんてすごいですよ、努力されたんですね、と俺を褒めてくれた。ボスママはそれに対して何も言えず、母親席に戻り、今度は俺の妻に、奥さんは働きながら家事もされて大変ですよね、この際だから旦那さんに不満とかあれば聞いてあげますよ、と妻に俺への不満を言わせようとした。妻は、確かに大変ですよ、でも私のやりたい仕事ができているので楽しいですよ、むしろ家の中で家事しているだけだと新しい学びもないし、逆にストレスがたまりそうですね、私は今のままで満足してますよ、と反論していた。意外な回答にボスママもポカーンとしてた。そうなの、そんなに頑張ってるのに旦那さんからご褒美とかもらえてるのかしら。私、洋服とかは自分で稼いだ給料で買ってるんです。旦那には生活費の大半出してもらってるんで。旦那に依存しすぎるのって情けなくありません？私は旦那を自慢する暇があったら自分を磨きますけどね、と言ったら、ボスママは言葉に詰まってしまった。むしろ旦那さんの収入源だけで大丈夫ですか？世の中不景気ですし、いつ会社が倒産してもおかしくないですよ。それに今日そちらの旦那さん来てないみたいですけど、休日もお仕事されててお疲れのはずですよ。早く帰って食事とお風呂の支度をしてあげた方がいいのでは？と言い返した。ボスママは黙ってしまい、父親連中に分かってるねと褒められていた。さっきありがとな、いつもあの人には困ってたんだよ。別に大したことないわよ、言いたいこと言ってやっただけだし、今度ボーナス出たら温泉でも連れてってよね。温泉行きたい、みたいな感じで妻も俺を頼りにしてくれてる。数年後、ボスママは近所のスーパーで働いていた。どうやら夫が過労で倒れて入院してしまったらしく、仕方なく働いていたようだ。聞いた話、まともな職歴もなかったようで、どこの会社も正規で雇ってもらえなかったようだ。旦那の苦労も知らずに自慢ばかりしていて、自分自身が何も身についてなかった結果である。他人に依存しすぎな人は注意しよう。
ご視聴ありがとうございました。また見てね。